バンドソーを購入しました。とりあえずのセットアップは終わりましたが、これはテーブルトップですので画台を制作します。このバンドソーは重量50キロです。下にバランスのついた画台を作ろうと思います。フレームは通媒材を使用します。ここに連動コンセントを作りました。これが駆動モーターのラインです。これが集塵機のプラグを挿しました。これで同時起動します。曲面入りのブレードに交換します。
これから日本地図のジグソーパズルを作ります。山中です。これで東北6県です。さてこれで まず連動コンセントの威力は発揮してきたようです、バンドソーで最初に切った初カットですね。日本地図の、ジグソーパズルです。